さあ、ということで、ね、始まってまいりました。ストーブリー公式生放送ではない。七森いるラジオ、始まってまいりました。早速、呼んでいこうと思うんですけど、今日はね、特別ゲストにもお越しいただいてるんですよ。はい。なので、本当に俺、この人と話すために、この一週間頑張ってきたって思っても過言じゃないぐらい、今日のね、今日という日をすごく楽しみにしていたんです。なので、まずは、ね、メインパーソナリティのリーヌくんからではなく、彼から呼んでいってもよろしいでしょうか。よろしいでしょうか。リーヌくん、てんてんてん、おんついありがとうございます。リーヌくん、てんてんてん、おんついありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。呼んでいきましょう。今回、特別ゲストで、はい。はるばる、北海道から、一度福岡に行って、福岡から、一回、東京に行ってから、こちら、渋谷にお越しいただきました。なんと、あの、大物、リトラくんでーす。レディース&ジェントルマン、今宵は皆様を寝かせません、リトラです。よろしくお願いします。イエーイ。いやー、みんなの心奪っちゃうっすよ。いや、本当に今日はまさかお越しいただけると思ってなかったんで、めっちゃ感激っす。ああ、よいよいよい。ありがとうございます。本当に僕はあの、リトラさんの僕らだけのシャングリラも大ファンです。ああ、ちゃんと聞いてるんだね、君ね。はい。チェックしてるんだ。おー。あいつのことは、忘れてすわ。あ、君の情報にして大丈夫かな？してないです。もう最高です。よかったよかった。あそこの部分だけ切り取って、聞いてます。はい。君もね、あの、今日名の出したメルティーめっちゃ良かったよ。リトラさん、歌ってくださいよ、メルティー。メルティー、メルティー。覚えてないじゃないですか。リトラさん。いやいや、覚えてる、覚えてるよ、覚えてる。リトラさん。覚えてるよ。じゃあ、教えるんで。はい。覚えてください。覚えるっす。今から行きますよ。なんですか？え、言うよ。わかったっす。できる？できます。いける？行くっす。行くよ。はい。メルティー、メルティー。メルティー、メルティー。ちょっと違うなぁ。あれ完璧に一緒だったと思うんすけどね。ちょっと違う。もっと、リトラさんならもっといけるっす。言葉が強いなぁ、なんかちょっと。もっといけるっす。リトラさん、もう、あなたの本気見せてください。もっとくねって。わかったっす。ちょっと今出ししぶちゃったっすよ。お願いします。いきますよ。メルティー、メルティー。メルティー、メルティー。いいね。はい。誰の中。いいよ。誰の中。アレルヤ、レルヤ。アレルヤ、レルヤ。すがるバカ。すがる、バカン。鏡よ、鏡よ。鏡よ、鏡よ。あたしは誰？あたしは誰？見慣れないリーヌ、赤いバツ。見慣れないリーヌ、赤い丸。いいねー。まあ、いいっすね、やっぱり。いいねー。リトラくん、よかったよー。いいっす、この曲最高っすよ、やっぱり。ありがとう、リトラくん。よくあるバカーのとこがやっぱたまんないっすね。今、ちなみに流しながら喋ってます。ありがとう、リトラくん。嬉しい。まさかあの、リトラくんになんか、メルティ聞いてもらえるなんて思ってなかったから。もうめっちゃ感激っす。まあ、ちゃんと聞くっすよ、友達の歌は。え？友達だと思ってくれてるんですか？え、当たり前じゃないですか。ありがとうございます。友達っすよ。本当に嬉しいっす。ありがとうございます。リートラさん。まあ、余計に計らえずね。もしかして、チャンネル登録も？あ、チャンネル登録してるっすよ。俺、ちゃんと、してるっす。その反応してないやつですよね。してるっすよ、してるっすよ。してるっす、してるっす。今日はね、もうわざわざ、ラジオにお越しいただいたということで。なんか、聞いたんですけど、まあ、北海道から、東京に来るつもりが、一回九州間違えて行っちゃって東京来たって話聞いたんですけど、え、ほんとっすか？そうなんすよね、ちょっとおっちょこちょいで、飛行機間違えちゃって、まあ、確かになんか席空いてないなって思ったんですけど、乗っちゃったら、九州行っちゃったんですよね。すごい、横断具合がすごいよね。そうなんすよ。だからこう。だからたまたま見れたんすよ、なるほどね。
なるほど。待って、そういうこともしかして。え、たまたま福岡行っちゃったの？そう、そうなんすよ。マジかよ。会いに来てくれたのかと思ってたっすよ。うっかり。いや、でもこれも運命っすよ、やっぱり。リトラさん。まあ。次も楽しみにしてるからね。もう名古屋もね、来週あるんで、楽しみにしててください。あ、楽しみにしてるよ。今日はね、ナナモリーノラジオということで、3人でお届けしていくんで。お、リトラくんも大好きな彼、呼んじゃっていいっすか。あ、ちょっと彼呼んじゃってほしいっす。いきます。ストプリの、ストプリじゃない。今回、スペシャルゲスト、お越しいただきました。あ、そういうこと。お越しいただきました。呼んでいきたいと思います。リーコちゃんでーす。はい。あ、リーコちゃん。はい。あれ。どうしたの？あ、今日はイケてるね。ありがとう。七森くんもイケてるよ。七森犬ラジオ。今日お届けしていくんだけど、リーコちゃん大丈夫？全然、いつでも呼んでほしいね。声の調子大丈夫かな？あ、ちょっとびっくりしちゃって、声がおかしくなっちゃったんですね。ねえ、俺も機材バグったのかと思った、今。なんかゴニャゴニャってなってたから。いや、違う。気のせいか。ラップしてた、話を。ありがとう。じゃあ、今日ね、みんなで頑張ろうね。あ、よろしくね。いや、みんなでお届けしていこうね。オッケー、任して、リークも頑張るよ。聞いていきます。次のね、特別ゲスト呼んでいきます。あ、まだいっぱいいるんだね。はい。続いてのゲストは、リーヌマルさんでーす。ナナモリシー。リーヌシー、どうした？ナナモリシー、どうした？ナナモリシー、どうした？今日は一緒にラジオする。今日はラジオだから、お便りとかを読むよ。もう読んでくよ。今トゥルって言った？今トゥルって言った？ドゥルドゥルって言った。今の音は何でござるか、リーヌシー。ちょっと笑ったらああいう笑いか。分かりづらいな。ドゥフ。ドゥフ。さあ続きましてね、あ、ナナモリさん、マルさんもね、お越しいただいたということで、じゃあ続きまして、続いてのね、特別ゲストもね、呼んでいこうと思います。